ワンインチチャンネル、ステップバイステップ始まりましたけれども、今日もおっす、おっす、五反田にある絆ベースジムに来させていただいてますけれども、はい、ちょっと緊張感あります。緊張感あります、今日は。そうですね、やっぱり気合いは入ってますね。東郷、気合入る、気合入る、気合入る。いや、格好ですか。結構コメント欄にもある多くて、あの待望のコラボという。そうですね、はい、僕ももう興味しかない先生なんでそうですね、早速お呼びしたいと思います、はい、ケーブル流の雨宮先生です。あ、すいません、漫才の入り方。あ、すいません、はい、こなれてきました。こなれてきましたけど、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、ついにですよ、はい、いや、雨宮先生、あれですからね、はい、初登場はまさかの試写会ですからね、うん、そうだそうそうでしたね。そうっすね、プライベートではもう何度も、はい、何度も、もう飲んだりとかしてます、してます、うん、仲良しになって、うん、はい、あの、同級生。あ、そうそう、同級生、同い年。そうなんそうなん、松坂世代、松坂世代、あ、足立海世代、足立海世代。え、そうなんですね。ただもうプライベートは2人は仲良くしてて、そうですね、はい、こういう交流は初めて、はい、それで知らない方もいらっしゃるかもしれないので、そのケーブル流っていうのはどういうもんかっていうのをだけ簡単にちょっと教えてください。じゃあすごいかいつまんで簡単に言うと、はい、お願いします。アメミヤ家で続いてきた、まあ、体術というか、まあ、武術みたいなものがあって、でそれをベースに、あの一般に広めるために、はい、ベースにして作り直したというか体系化し直したのがケーブル流、はい、歴史はどれぐらい続いてるんでしょうか。500年長いって引っ込むなよ500年、はい、でこう一子相伝だから北斗の拳の世界ですよね。まあそうですね、こう順番にってことですね。そうです、そうです、そうです。マジ漫画ですもんね、リアル漫画達人。雨宮家だけに伝わってきた。ああ、そうです、そうです、雨宮家の本家のみに伝わってきた、はい、まあ、武術がありまして、でそれがずっと一子相伝できてたので、あの、要その私の代で父と相談をして、でまあ伝承を、まあ、失伝させないために、2010年にケーブル流という名前をつけて出そうか。2010年なんですね。そうなんです、そうなんです。でその時にそのまま出す、あの、出せないということになって、うんうん、で一般の人とも、いや一般の人も要は、学べるように体系化し直して、はい、で、あのケーブル流という名前をつけて出したっていう感じです。いや、すごい歴史があって、もう結構謎をめいてるとこもある。それで石東郷先生が2人が揃って、はい、今日いろいろ考えました私も、うんうん、はいはい、2人で ね、 そうですね、対談していただいて、熱い話とか、はい、こういう武術についていろいろ語っていただこうと思ったんですけど、はいはいはい、やっぱりシンプルにいく。タイマー張ってきます。出た、シンプル出た、このパターン。もう土下座早すぎてカメラ追いつかなかった土下座のスピードよ、うん、一番早い。みんなが求めてる代表してるの視聴者が見たいのはそれや。二人の喋りなんかいらん。はい、もらってくれ。いろいろ考えてるか。いろいろ考えてんじゃねえのかよ。怖っ。やり合ってくれ。もうだってどうなるかわからん。いや、わかんないっすよ。だいたい雨宮先生が戦ってるのもあんま見たことないですし、僕はね、いろんなところで。はい、やってますけれども、ちょっとどういう形になるのか。ゆきおさん、ちょっと取りづらいから立ってもらって。一回立って。はい、もう本当に2人、そのジークンドーとそのケーブル流が戦えばどうなるかっていうのを皆さん見たいと思うんです。いや、変なことになるかもよ、マジで。か、噛み合わない。そうだし、そうね、超多流じゃん。超多流、うん、交流対近代格闘術。そうですね、そういう分け方ができます。近代格闘術ですもんね、うん、と古流武術、古流武術500年でも、あの、あれですよ、あのケーブル流が500年続いてるわけじゃないですからね、うんうんうん、あ、ケーブル流っていうのは2010年に、はい、そうですね、アメミヤ家に伝わるこの武術が500年。そうです、そうです、そうです、ケーブル流って言えば、僕デニスってコンビなんですけど、はい、2010年で同期です。あ、そうですか。同期の、あ、ここが同期だったね。ケーブル流っていう流儀で言えばってことね。で、じゃあケーブル流と僕吉本興業のデビュー2010年なんで、うん、が同期です、すいません。あ、じゃあこっちでやれじゃん。あ、どうぞ。だからすいません、
ません申し訳ないですがどうなるか分かりません。僕も素人です。でも皆さん見たいと思います。お願いします。ちょっといろいろ決めないと危険なことになるんで、うん、ルール的なところを決めないと、うん、やばいですよ本当に。決めていただきます。なんで投げていくんだよそれは。そこは分からないので、さじ加減が分からない、はい、まあライトの寸止めですかね、はい、そうですね、はい、まあ、いわゆるマススパーとかと言われるような形 で、ね、はい、1分ぐらいで当てないで、あの、ね、1分は長いよ多分この戦いの1分。ありがとうございます。1分で、いやいや早い。すいません本当にしっかり測ります。はい、ごめんなさい、はい、ごめんなさい、向かいやってください。大丈夫ですか。大丈夫ですか。いや、そうですね、はい、さっきあの撮影前に、はい、なんか雨宮先生がお弟子さんとなんかそうなんかチェックしてたんですけど、やばい、なんかことやってた。なんかここいきなりここを叩いてくれって言ってて、はい、なんでですか、なんでですか、なんでですか。いや、あの胸骨と今肋骨が折れてるんで満身創痍やん。大丈夫かなっていう。大丈夫、大丈夫かなのチェックで弟子に叩かされてる。で、なんか、うん、よしみたいな。よしじゃねえんだよ、よしって。よしだったんだ。よしじゃないのよ。当てはなしに。そうね、もうそういうのもあるし、はい、絶対怪我しないように。そうそうそう、はい。怪我はしないようにという形で。はい。はい。そしたら、やってもらおうかな。そうね。はい。ちょっとね。見てる側も怖いんだけど。ちょっと怖いです、正直。お互い、ウォームアップも何もなしですね。はい。俺が緊張してますが、いきます。行っていいでしょうか。はい、始まる。お願いします。はい、よしよしよし。さっ、もう、はい、おい、ありがとうございます。事故が起こっちに出てごめんなさい。1分23秒でした。おい、長いと思ったんだよ。なんだよ、俺の1分の感覚と長いと思ったんだよ。ほんまにすいません、疲れた。マジで疲れました。こういう感じなんすね。はい、意外と動かれるんすね。っていうのが印象でした。あ、もう全く動かないぐらいもう想像しましたよね。確かに最初は入りづらそうにされてました。そう、なんか体を変えてましたね、いろいろ。そうなんです、そうなんです。あとやっぱ圧がこう増えたり減ったりっていう変化もあったので、すごくそこに空間にこうなんかかけてんだなっていうのが、はい、分かりました。やっぱりこう刃物がやっぱりこうメインであるので、こっちももちろん刃物持ちますけど、でもね、あんまりこう動くと切られるんで、できるだけ動かないように、うん、はい、でも危なかった、危なかったんですよ、はあはあ、距離が近的に危なかったです、本当に、はあはあ、すかさで、ね、はあ、もう手でいって危なかった。内ももで入って大丈夫やったっていう、はい、そうなんです、そうなんです。ただね、アンマッチスタンスだったから、はいはいはい、やっぱ結構懐がね、雨宮先生の深く感じて、遠い感じしました。遠い感じしたっすね。まあ、前はそんな遠くなかったんですけど、うんうんうん、届く距離にはいるんだけど、なんかちょっともう一歩足りない感じっていうか。雨宮先生はなんか感想みたいなのがあればちょっと。いや、本当にこう出入りが
本当に すごくて、うん、だから動くんですねっていうふうにさっき亀井さんが言ったじゃないですか、あれ動かされたんですよ、もう動くほかなかった、あんだけ相手に動かれると、はいはい、僕はもうスカミが怖かったんで、うん、その距離にはいないようになるべくめちゃめちゃスカミたかったですですよね、でも雨宮さん先生もリード あの関節蹴りみたいなのを出してて、うん、これやらしいあのタイミングで打ってくるなとか、ね、そういうのも思いました。なんか静と動がすごいあるスコアリングでしたね。ちょっとねもう一回やりたいぐらいなるほど、ね、いやなね楽しかったっすね、後半楽しくなっちゃって、そう、はい、後半すっごい楽しかった、あれやばかったっすよ、あー入ってきた、あれついた時どうだったんですか、ちょっともうあれは梅吉先生は何を右手で、いや抜きに行きましたね、こっちでしょ、でしょ、で俺は喉を刺しに行ったんですよで取りに行ったの、あ危ないと思ってこうやってあのちょっとリーチを伸ばしたんですよ、でも、そう頭にこう、いつも頭にちょっと適当に来てパッて入れるんですよ、早いよね、あ、足と、ね、足と本当は目なんですけど危ない、で、で、崩す、すいません、いや早いっすよ、天宮先生、いや、で早い、先生 あの手の動きにも反応すごい早かったですね、そう、すっごい早い、うん、反応すごい、ちょっともっといろいろ仕掛けたかったな、え？ね、もっとなんかやりたくなってきた来たっていうのが、はい、もうなんか悟空じゃない、悟空俺はワクワクするぞ、ワクワクしちゃった、本当にいや、いい経験でした、本当に、ありがとうございます、こちらこそありがとうございます、寸止めでの、はい、ちょっとスパーリングを見させていただいたんで、はいはい、もしあれを当てたとするならばっていう打撃技、うんうん、当て身技を見せてほしいな、うん、ちょっと待って、ちょっと待って、なんで喋んなくなってる、俺じゃないかなーって察してるかも、じゃ代表的な技をちょっと教えていただきたいですね、見せていただきたい、うん、はい、ゆきさんで、ゆきさん、いや、じゃあ俺ね一旦やめた方がいい、俺ね、一回ヘルメット、アメミヤ先生ってヘルメットかぶった時に一回食らったこと一回ある、うんうんうん、でその時ってアメミヤ先生が動画初めての時あかんやろ加減がね、加減がね、今はね、そのいろいろ自分でも YouTube やられて、確かにその緊張もほぐれてるって言うんですけど、いやこう薄いのだな、武術家のはみんな、そうですか、でもこれあれば全然、はい、いや、板入ってるんで、はい、あ、じゃあちょっと技とか、どういうものか教えてください、あ、いろいろ師いますよ、代表的な技、代表的な技、代表的な技で鎧同士、鎧同士、鎧同士、いきなりメインみたいになってますが、いいじゃんいいじゃん、はい、普通、いや俺生でも見たかったんだよ、じゃあ代表的な鎧同士、はい、4種類大きく分かれてありまして、はいはい、でその、基本となんか波紋っていうものなんですけども、ね、手を握らないんですよまず、うんうん、指1本分ぐらい開ける感じですね、うんうん、で大げさに言うと、まあ、こうでもいいです、はい、これだけ揃える感じで打つんです、で、あとは、手の重さを感じながら手を投げるんですけども、結構ね、拳を投げるっていうよりもこの手全体を放り投げる感じなんですよ、で、当たった時にこう結構ね、突きたくなっちゃうんですよ、はい、それやめて、こう手を投げる、うわー、うーわー、大丈夫、まだ、まだそんなやつないです、大丈夫です、いやいや大丈夫です、大丈夫か、俺決める、確かに俺の案件や、確かに俺の案件、大丈夫、俺のはそうだよな、はい、そうだ俺の案件、ちょっと一回その先生そのやってみろとかじゃなくて、それはもうあなたの達人ですけど、そのパンチの違い、いや分かるよ、見りゃ、はい、ああチンポ、今戦ってたじゃないですか、はい、そう、進歩だ、で手を、はい、投げるんですけど、はい、投げた時に体を落とすんですよ、で落とすのはちょっと叩かないんで、おし、手を投げました、で目標物に当たりました、はい、そしたら腰をまっすぐ落とすとこっちに回ってくる、先生もやるよねそれ、はい、でこれがこう膝にこう抜けたりとか、お尻抜けないようにまっすぐ落とすっていうのが大事で、インパクトの瞬間に軽く落とす、
が一応その基本的な叩き方の鎧同士、はい、でもさっき受けたのは違う。あ、あれはただ手投げだね。ほら、あ、じゃあそれを受けた、ね、あ、鎧同士じゃない、あれ違うよ、あれ違うじゃん、だって今から鎧同士、今から鎧同士、今からが本番だから、はい、で腰はちょっと大きくこう落としますけど、実際はもう軽く、はい、軽くね、ちょっと、はい、じゃあいいですか、はい、じゃあいきますね、はい、よろしい、あ、ちょっと逃げて、いや、怖い、逃げてな、ちゃちゃ、わー、分かった分かった、本当にごめん、今何ができるんや、しょうがねえな、殴る前の目見て、いや、知ってる、知ってる、やばいやつ、もうあの、もうあの、やばいやつだ、ほんとにシュラミアが出てきて、いや、出てこない、出てこない、強くお願いします、よいしょ、ちょっと俺も情けないことになりますよ、はい、これな、なるほどね、うん、確かに独特な感じ、独特な感じ、でもね、なんか自分のパンチ似てる、うん、と思う、あ、本当ですかって思います、僕は、でもちょっと嬉しい、似てる、似てる気がする、正直似てません、いや、わからない正直わからない、ゆくぞ正直者、わからないじゃないよ、じゃあ、あの、でも最初のパンチとその鎧同士は素人でも絶対わかる、だってもうここの中がもわー、え、ちょっと僕の受けてもらっていいですか、あ、いいっすよいいっすよ、展開が俺の話聞いてた、聞かん、ウルムシや、いきます、おー、似てるかも、似てません、似てる似てる、これでも先端の方が似てます、はい、どれどれ変態プレイ始まった、なんすかこの、当たった時に、はい、こう戻りに合わせて引くんですよ、え、一緒、え、戻りに合わせるんですか、ちょっとお願いします、じゃあいきます、うっしゃー似てるこれ喜び方、いや、なんか自分のパンチ受けてるみたい、あーすごい、ちょ、もう一回いいですか、どういう喜び、先端、先端とか先端とか、うん、弾ませるようにはい、ね、もう一回味わいたいです、ちょっと落としていいですか、ちゃんと習得したい、よし、なるほどね、はぁ、はい、はい、はい、鎧同士と、だからちょっとつながる部分があったりとか、はい、戦い方は全然似てなかったのに、確かに打ち方、打撃の入れ方が似てる、はいはい、重さの抜け方、乗せ方と力の抜き方とエネルギーの持ってき方みたいなのがめちゃくちゃ、あの、シンクロするような部分が感じました、はい、すごい、嬉しいっす、いや、嬉しいっすね、ずっと思ってたんですけどね、動画見て、あ、本当ですか、すごい興味があった、あの、はい、かなり気になってきたんで、一回ちょっとここで動画は、はい、一回切らしてくれ、第1話、第1話、第1話、つかせてくれ、はい、本当に、はい、パンパンや、今取れたかパンパンや、あ、パンパン、あなた詰め込んだ、雪をいらんかった、マジで、だって1回仕方されてたからめっちゃ喋ってるのに、全員仕方した、俺がね、あれやったら、もう一回くらいしたい、マジで何回でしたけど、だってもうここの中がもわー、え、ちょっと僕の受けしてもらっていいですか、あ、いいですよいいですよ本当に雨宮先生なんか無理言って申し訳なかったです、はい、いやいやいや、何だ、いやいや、ちょっと引き続きまた、あの、はい、教えていただきたいです、はい、はい、いろいろ教えてください、はい、本日はありがとうございました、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 できるとこっち側を開くので、ここに、おー、いいね、いいね、